分としては家族というテーマみたいなものがファッションデザイナーとして気持ちの中にあったんですけど、その中でユニクロが目指しているメイドフォーオールであったりとか、世代を超えていく、人種を超えていくっていうところに対して、まあ、自分がファッションデザイナーとして理想的に思っているものというのが融合できるんじゃないかなというか、普段公園に行ったりとか、まあ、散歩をするでもいいし、日常の中でスポーツアウトドアのディテールっていうのは非常に有効活用できるんですね。ただファッションとしてかっこいいということではなくて、動きというものとかアウトドアのディテール、素材感、保温性があったりとか、さまざまなエレメントを一つにまとめることによって、まあ、アウトドアで培った技術、知識というものをユニクロにフィードバックできたというふうに思っています。人は動くっていうことを前提に洋服を作るのが僕の信条でもあって、動きにくい洋服であったりストレスを感じるものというのは僕の求めているものではなく、ただかっこいいっていうのは僕の中であんまりファッションとして成立してなくて、まあ、人ってこう椅子に座っている時も、まあ、車を運転する時も歩いている時も必ずどこかの関節は曲がっているわけで、まっすぐ立っていることってほとんどないと思うんですよ。まあ、ホワイトマウンテンエレも長年やってきて、そのアウトドアのディテール、スポーツのディテールというもので大事なもの、それをユニクロといういろんな人が着る、誰かに限定しないっていうものにどう当てはめていくかっていうのが立体裁断によって生み出される新しいユニクロの洋服というふうに僕は考えています。やはり僕が長年いろんな人と仕事をしていく中で、どうコミュニケーションを生まれるかって言ったら、やっぱりファッション非常に重要だと思うんですね。音楽だったり芸術だったりっていうのも当然重要ですけど、一つの共通言語として洋服というのは成り立っていると思うので、この洋服が発売された後にユニクロとホワイトマウンテンの洋服をすごくカジュアルに着てる人が僕が目にすることができれば非常に嬉しいなというふうに思ってますね。